本日は、早朝より早朝より、入校式並びにお披露目演講に、来ていただきましてありがとうございます。それですね、地車、昭和27年に、新築、新調購入いたしまして72年間という月が経って、老朽化も備えて大修理いうことを行ってきました。去年の12月9日の日に、抜本式を済ませまして、岸和田の上山工務店にて大修理ということで行って、8月の28日に基調という形で戻ってまいりました。そして今日入婚式を迎えることになりましたので、皆さん協力をお願いしてありがとうございました。それと、玉串のこの宝である財産であるこの地車を、20年30年50年と、守って保存していってほしいなと思いますんで、よろしくお願いします。この辺で僕の挨拶をさせていただきます。ありがとうございました。ちょっと言うて。それではコースの方先、説明したと思います。このまま南に下っていって、で森村のところの信号を、森村、小学校の信号を西に上がって、でバス通りを南に下っていって、でスーパーモン立ついで1回休憩というところになります。それからまたバス通り下っていって、スーパーモンキー、足尾のこうちゃんのとこ曲がってスーパーモンキーというふうな、またそこで休憩ということになります。それでまた飛びに戻ってくるというふうな形になります。本日最後までよろしくお願いします。終わってからちょっといっぱい。それと終わってから憩いの家でちょっと簡単な、食事というやつが、口寂しいので、そういうふうな形で壊して持ってますので、最後までよろしくお願いします。それでは、本日、並びに、祭り、ね、片付けまで無事に済ませられるように皆さんのご協力をお願いしたいと思います。それでは乾杯したいと思います。いやさか。
ました。もう一回。撮ります。はい、チーズ。はい。5台6台流したら止めます。
は
なんだ。かといってあれやで平均年齢変われへん。変われへん。変われへん。変わってる変わってる。あ、めっちゃ分かってる。ピ
あ、チーム。あ、いけるか。後ろ手こ。後ろ手こ上げてからフランスを。上げてな。ほらもう、富士山お茶いてあるから、振り返ってあるから。はい、分かってます。はい、分かってます。分かってます。はい、すみませんでした。えらい、申し訳ない。はい、すみません。目は生きてるな。目は怖いわ。目は怖いわ。
これでか。はいよ。オッケー。